の話しようかな。じゃあ最近でも言うてホロメン誰かあったかな。ネポラボ最近あったかな。この間あのオフコラボの時に会ってから直接オフコラボみたいな感じでは会ってないね。坂本も言うてアモンガースの時ぐらい喋ったの。かなたんはこの間会った。かなたんね、この間会ってなんか匂いがするんだよ。いい匂いがすんの。かなたん更衣室で2人で着替えてたのかな。かなたん本当なんか香水みたいな匂いがするんだよ。なんだこの匂いは。かなたんから匂ってくる匂いじゃないと思って、香水の匂いみたいな匂いがしたんだよ。かなたん、それ何の匂い、なんかすごいいい匂いがするんだけどって言ったら、あれだってジルのこのボディクリームだって言われて、っていうことはラミーもボディクリームジルだから一緒やんと思ってなんなら全く同じ匂いだったっていう話。でもなんかこの間ね、カナダね、おしゃれな服着てたんよ。いつものカナダじゃない、すごいねおしゃれな匂いがして、じゃない服着てて、なんか茶色いなんかトップスにロングスカートみたいの履いてて、でそれでなんかいい匂いがしたからさ、カナダもなんかいつものカナダじゃない、誰だなんていうのかな、なんかね可愛いトップス着てた、風でも引いてたのかなそういうこと。すごいいい匂いがしたんだよ。そう、でもラミーと同じ匂いだったっていう話。でもラミーもね、すっごい似た服買ってたから、なんかすごいね、なんか親近感の湧く感じだった。この間のカナタン同じようなやつ着て、ラミーも持ってたから